最初にあった子どもの貧困対策会議について伺います、はい、有識者の方からターゲットへのまあ支援をつなげるための周知だったり広報が重要だという発言があったと思うんですけど、まあ、その課題に向けてどのように今後取り組み進められていくかというのを伺ってよろしいでしょうか、子どもの貧困対策というのはあらゆる施策重要ですけど、もうこの子ども特に子どもたちが経済的に厳しい状況にある子どもたちをいかにこう社会がキャッチして、そして支援の輪につなげていくかっていうのは、僕は行政が担う施策の中でも非常に重要な施策だと思ってます。一方でこのそういった子どもたちに、難しいのはですね、こう支援の窓口やメニューを準備したとしても、その人たちがそういったものがあるとそもそも知らないとか聞いてないとかですね、そうするとせっかく用意した支援メニューも使われないと意味がないので、使っていただけるようにそこに誘導というかつなげていく必要があると思います。で、例えば地域、例えば学校現場なんかでちょっとこうリスクをキャッチしてですね、それを適切に支援機関につなげていくという、このつなげていくアクションが重要ですので、これはサポートネットを中心にこれからも進めていきたいと思います。で、一方でサポートネットはスクリーニング調査といいまして、教員がチェックすることでリスクを全生徒のうちリスクをチェックして、で対処が必要な授業には適切なサービスにつなげていくという重要な授業ですので、これはこれからも精度を上げていってくださいという議論と、あと今日たくさんあった議論の中でやっぱり居場所づくりの情報共有ですね、これはやっぱり僕は非常に重要だと思ってて、子どもの居場所以外でもその地域の居場所をですね、ご高齢の皆さんもこうたまり場という形で僕結構発信してるんですけど、こう気兼ねなくそこに行ってですね、で情報共有して、で絆を深めていくことで、地域の絆が深まると防災や防犯という面でも非常に有効ですし、先ほど申し上げた例えば貧困の情報、あの子ちょっとご飯食べてないんじゃないっていう情報を地域から学校現場につなげることだってできるかもしれないので、こういう居場所づくりっていうのは本当に重要だと思います。ただこういう居場所があるよというのをそもそも子どもたちやご家庭が知らなかったらつなげられないので、そういうご家庭や子どもたちがそういう居場所があるということを知ってもらえるような広報告知、これは徹底していきたいという議論を今日しました。もちろんこれも一筋縄ではいかないと思いますが、可能な限りの手法を使ってそういった子どもたちやご家庭にアプローチしていきたいと思います。